皆さんこんにちは。見つけて探して気になって笑顔を届けるチャーマンズの美咲です。佐藤君高です。よろしくお願いします。毎週週替わりでチャーマンズメンバーがラジオパーソナリティをします。今週は美咲が担当です。よろしくお願いします。お願いします。お久しぶりでございます。お久しぶりです。さっきも聞きましたね。さっきっていつの話かわからないけど心ちゃんの時も先週の話も、はい、先週も、はい、そうなんですよ。あと私1ヶ月前と変わったところがあるんですけど、どこかわかりますか？やべえメンヘラの彼女かよ。外したらもうやばいみたいな。だいたいこういう時は髪の毛なんだよ。でもうわっ、正解言ってもいいですか？髪の毛切った？違います。正解は17歳になりました。ありがとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。いやそれしか言えない、うん、あそうなの？いつだったの誕生日？はい、9月16日で、はい、9月中で。本当に17歳。17歳です。セブンティーン。お祝いしてもらった？はい、あのケーキも買ってもらって、うんうん、それでなんかすごい、なんかネットで買ってもらって、風船とかも用意してもらって。お家の中で？はい、よく見るあのなんか金と銀の風船みたいな。もうピンクでした。うわ、好きなのピンクは？え、そんな用意してもらいました。ハッピーバースデー17みたいな。そうですそうです、そうです。うわ、家帰ったらもらったの？ありました。うわ最高じゃん。部屋見たらみたいな。うん、本当にそういうサプライズが好きな家族で。家族でご飯食べて、ケーキ食べて、はい、誕生日プレゼントもらった？あ、それはもらってもらってないの？なんか後からみたいな感じで。後から？後からタイプなんですよ。その日にもらわない。その日に合わせるでしょ普通。なんで後からその後払いみたいな。何その。お祝いはするけど、物は後からタイプなんですよ、ね。いやそこに目指す。どう、あ、その日に欲しいも言って、はい、ってこと？多分そうですね。前もって聞かれずにってこと？そうです。自分もあんま言わなかったのも多分。言うの嫌だよね。だって自分からあんま言わないですよね。で聞かれて言ったら、じゃ、はい、分かったみたいな感じで、はい、ちょっと待ってみたいな、はいはい、なって、そういう感じの流れです。何お願いしたか、それ聞いてもいいの？わあ、いいですよ。プレゼント何お願いした？黒いバッグを。あ、なんかざっくりしてんな。違うんですよ、違うんですよ。俺だったらもうめちゃくちゃ迷うよ買う時。違うんです、あの黒い黒い色のこの通学路のバッグですよ。革のバッグ。いやいや、さっきから情報革しか見えてない。黒い革のバッグって言ったの？はい。なんか普通さ、メーカー言ってなんか画像見したりとか、あんの？その通学用って言ったら決められたなんかある、あんの？通学用のその黒い革のバッグが欲しいって言いました。 あれあのなんかなんていうの、長方形の、はい、はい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 、それが欲しくて狙ってます今、はい、昔の高校生が持ってたみたいな。そうなんですよ、今ブームがあって。あ、そうなの？あれ、はい、ああいう昔のギャルの、ギャルのいう、ギャル昔の人がこういう、うん、そういう長方形のバッグ今、ね、すごい流行ってたじゃないですか。それが今も流行ってて、うん、また流行ってんの？はい、もうみんなそこにキーホルダーいっぱいつけたりとか、もうキティちゃんじゃない、ミ、なんかすごいキャラクターをいっぱいつけた。キティちゃんっぽいこと言ってるんだけど。なんだよ。つけたりとかも、そうなんですよ、してたりとか。今あれが流行ってるの？俺のイメージはそれヤンキーが持ってるイメージだけど。ああ、でも本当に可愛い子はみんな持ってる感じ。もう可愛い子はみんな持ってる。可愛い子はみんな持ってる。おしゃれな子とかそういうこと？そうです。あとなんかカラフルになってて。カラフル？緑とか紫、赤、青とかあるんですよ、カバンの色が。そうなんですよ、あの色が変わっててめっちゃ蛍光色になってて。うっそ、見たことない。そんなの本当にあるの？あるんですよ、友達が今もうそれで学校に来てて。学校的に OK なの？何でも OK なんですよ、自分の学校は。私立でもないので、うん、はい、それお願いしたんだ。その黒を、はい、お願いしました。どんぐらいするんだろうね、全然わからんわ。うん、でもどこで買うのかもわからないし、ね、みんなもネットが多いらしいです。ネットで、はい、ネットが多いらしくて。早く来てほしいね。じゃあ早く、はい、本当に欲しいんですよ。持ってきたよね、学校に。学校に持って、もうみんなに見せびらかしたいな。
可愛い子はみんな持ってるんで可愛い子は自分もそっちに入りたいですね。はい、それで私ちょっと最近ハマっていることがありまして、マイブームがあるんですよ、うん、最近私あのあっぱれさんっていうアイドルさんにハマっておりまして、はいはいはい、そのダンスと曲を覚えることが今一番のマイブームなんですよ。え、振りコピーみたいな。そうなんです。家で家で、おなんかもうその方をティフでなんか自分なんか見てそれでなんかもう可愛いなって思って、そっからもう本当はそのライブが大きいライブがあったんですけど、でも自分は行けなくて。あ、はい、いや知ってますか。え、知ってますか。いやだって共演したことあるもんだ。え、そうなんですか。すごい。日比谷野外音楽堂さんのなんかでかいのやるってずっと言ってて、はいはい、終わったんだそれ。そうなんです、19日行きたかったんですけど。なるほど。そういう大きいアイドルさんが好きになって、うん、でその大きいアイドルさんが好きになった、アッパレさんが毎年っていうか、うん、その1年に1回なのか、うん、その大きい、私新たに大きい目標ができましたって言って、うん、毎回次の発表するんだ。はい、発表をしておりまして、で次どんなの。次は武道館って言いました。おー、なるほどね。すごくかっこよくて、うん、そのメンバーの真ん中のセンターの赤色の、うん、その名前全然違うやなそれはね、まあにわかなんですけど、本当にすいませんセンターのすっごいなんかキラキラ、もう汗もべちゃべちゃになって、もういやべちゃべちゃってのが嫌だな。汗もキラキラしてるの。キラキラ汗かいてるけど、そう汚く見えないもんね。汚い、ね、本当にもうさってして爽やかな顔で、うん、次は武道館って言ってて、それが本当にかっこいいなって、はい、新たに目標をどんどん作っていく。いいことだよね。それが本当にかっこいいよね。かっこいいなと思って、うん、もうそんなアイドルに私もなりたいなって思いまして。なるほどな。そうなんですよ。東京ドームって言っちゃったらもう目標。あ、私がですかもうちょっと段階を追い越しちゃったら目標だけでももうちょっと段階踏みたいですねいいね。はい、そういう目標っていうかかっこいい存在いて、はい、本当に追いつけ追い越せでいけるしね、はい、そんなアイドルに私もなりたいなって思ってて。いいじゃないですか。もうすごい新たな目標がもう17歳になってできたんじゃないかなって。名前をやっぱ覚えた方がいいかもしれない個人名。あ、一人はちょっと分かってるんですけど、ちょっと全員がまだ覚えてすいません、ちょっとにわかで、ごめんなさい。浅いんだ、ね、まだ浅いんだ、ね、まだ好きになってね。まだ本当に1ヶ月とか、本当に曲とかから入ったってことだもんね。そうなんです、曲から入ります。あと一人のメンバーからって感じなんですよ、うん、だからそっから全然大丈夫、全然大丈夫。ありがとうございます、うん、俺も知らないもんだって個人名は。本当ですか、うん、よかったです。じゃあ一緒に覚えていきましょう。一緒にそうだね、うん、そんなあっぱれさんっていうあの行ねが、うん、待ってください。何あの行どんどん言ってんの急にすいません。それではここで一曲同じ。いや、なかったことにするんだよそうはいかないよ今の何今の。教えてください。もう一回いきますね。いや、編集って作ってすんじゃないよよし、いきますよはい、それではここで一曲お聴きください。あっぱれにまつわるこの曲で締めたいと思います。それでは聴いてください、あっぱれ桜。
こラディオ。みさきの奥義のコーナー。パパパパパ。はい、前回はセレブ小学校の運動会あるあるを教えてくださいというお題を出題しました、はい、私の回答はみんなの家族のお弁当に伊勢海老が入っているでしたいいね、セレブだね。セレブですよね、うん、大喜利の回答は届いておりますでしょうか。サドイソンの胸が出たみたいになってたけどじゃんけんの前がうみたいな。何いいの、届いておりますでしょうか。はい、届いております。 ありがとうございます。いっぱい来てますよ。わ、嬉しいですね。嬉しいです、ありがとうございます。紹介していきましょうか。はい、お願いします。じゃあまず最初は、はい、ラジオネームアランスミシーさん2ついただいてます。はい、ありがとうございます。じゃあお題、あ、そうですね、もらっていい？やりました。はい、セレブ小学校の運動会あるあるを教えてください。運動会の BGM がフルオーケストラの生演奏すごい、 生演奏ですもんね。セレブだね。セレブですね。音響くんですかね。でも呼んでるんだろうね、ちゃんとした校長がですかねすごい、いいですね。いいですね、盛り上がりそうですよね。アランスミシーさん2つ目、はい、はい、あ、セレブ小学校の運動会あるあるを教えてください。運動会の開会式でドローンが飛ぶパフォーマンスが、豪華、すごいですね。お金かけてますね。かけてますね。ドローンですって、うん、すごいですね、うん、カメラついてるんですかね。ついてんじゃん、こういうのはやっぱり、あ、録画ですかね。セレブだから。セレブですね、うん、上からも見れるっていう、うん、すごい。ラジオネームミクさんからいただいてます。はい、ありがとうございます。セレブ小学校の運動会あるあるを教えてください。徒競走の BGM が交響楽団の生演奏。おー、やっぱりこれはね、徒競走やっぱかぶるんですね。いいですね、やっぱ生演奏やっぱいいんですね。てのやつね。よくあるやつ。生演奏で、わー、すごそう、迫力が、すごい迫力、すごそうだな。めっちゃ走れそうですよね、なんかね押し出される感じが。確かに、はい、すごい、ありがとうございます。続いてラジオネーム、はい、かよたんさんから2ついただいてます、はい、ありがとうございます。セレブ小学校の運動会あるあるを教えてください。セレブ小学校の運動会はセレブティーに行われている。セレブティーって何ですかセレブティー、すごい上品なんですかね。セレブティーに行われているそうです。すごそうだセレブティーに行われてます。その内容ね、教えてほしかったんですお題の外からこうなぞっていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。かよたんさん2つ目、はい、セレブ小学校の運動会あるあるを教えてください。セレブ小学校の運動会にはパン食い競争や部活対抗リレーがある。あれの小学校にもありそうだ。あのこれ、はい、あのかよたさん言うんだったら、パン食い競争のパンが、はい、超高級なんちゃらパンだとか、あ、そうですね、キャビアだとか、あ、はい、フォアグラだとか、はい、パン食い競争ならフォアグラ食い競争があるとか、はい、そういう方がいいよね。そっち系が欲しかったですね。部活対抗リレーのバトンがビトンだとかなんかそういう方が、はい、なんで俺こんな真面目にアドバイスさせてるのか分かんないけどでもこれはこれで、はい、逆に重いんだよ。だからシンプルで、いや、それ普通の学校突っ込めるからね。確かに同じやないかい、うん、確かに。ここはカヨタンさんもあるなわけですよ。カヨタンさんもあるな、面白いですね本当に。続いて、はい、ラジオネーム赤丸さんから3ついただいてます。ありがとうございます。セレブ小学校の運動会あるあるを教えてください。二人三脚で足を結ぶアイテムが全員シルクのスカーフシルクも、もうこういうのよ、こういうのよ、すごいですね本当にそこまでこだわってるっていうですね本当に。スカーフ、すごい。二つ目いきましょうか。はい、セレブ小学校の運動会あるあるを教えてください。借り物競争の紙にG やまたは羊と書かれたりする。すごい、もういて当たり前なんですかね多分全然呼べちゃう。立ってるんだろうね、それぞれのGやとか羊がやっぱ見に来てるから、はい、わー、それ借り物競争紙に書いてあるんだろうね。見に行きたいですね本当に、うん、楽しそう。いいんじゃない赤丸さん。おー、すごいいい線。はい、3つ目いきましょう。はい、お願いします。あ、セレブ小学校の運動会あるあるを教えてください。オープニングセレモニーの入場行進、はい、各組の代表は自家用ヘリで登場、
もちろんアナウンス付き赤組代表西園寺くん、あいそう、青組代表綾野浩二くん、あいえいえ、白組代表ベイビー花輪くん、そして歩く足元には赤絨毯が敷いてあります。わあすごい、これは一番すごいですね。めちゃくちゃ時間かかりそうだね。たくさん始まるまで何時間ですかね。すごいヘリがついてからもオリンピックの、ね、開会式みたいな感じだけど、ね、すごいめっちゃ豪華で、名字もそれなりの人たちがやっぱいるんだね。いやかっこいいですね。3色あるところも佐藤とかいなそう。あ、佐藤とかいなそう確かになんかいっぱいなんか寺とかいっぱいなんかいっぱい神とかつけそうですよね、みんな名字にみんな、はい、以上です。 ありがとうございます、はい、ツイッターにもありました。じゃあ僕がお題言うんで、はい、みさきがツイッターの回答を紹介してください。はい、お願いします。誰からですか。あ、ロケットメガネさんからです。お、来た、はい、面白いんだろうな、さぞかし行くぞ、はい、セレブ小学校の運動会あるあるを教えてください。金の力で開催前に順位確定。おお、やだね。金の力、かっこいいですね。財力、親の財力で、ね、もう徒競走の順位とかすでに決まってるっていう。もう最初から決まってるんですよね。ビル・ゲイツの息子一問一位みたいな。あ、すごい。だね。すごい。ありがとうございます。そして進むさんからです。セレブ小学校の運動会あるあるを教えてください。怪我でもしたら大変なので、代わりに執事による騎馬戦。おお、かっこよそう。ご高齢な方が多いからそっちを敬った方がいいと思うんですよ。確かに確かに。みんな膝とか痛いですよ。騎馬戦でしかもかっこいいですよね。ねえ、おじいちゃんたちの騎馬戦見て楽しいか。かっこいいですか。そうだ、確かに。次は高橋きのこさんからです。セレブ小学校の運動会あるあるを教えてください。綱引きの綱、そっちのけで日傘を死守。おお、焼けない。傘してるイメージある。マダムたち。マダムたち、あ、マダムたち、確かに。綱引きの時も？綱引きの時です。その時網のそっちのけで日傘をもう守ってるって状態です、ね。ああ、なるほどね。かっこいいですね。わあ、すごい、ありがとうございます。どんどん行きましょう。はい、また高橋きぬこさんからです。セレブ小学校の運動会あるあるを教えてください。ピクニックシートがビトンかグッチかで一食即発のお昼休み。うん、一食即発のお昼休み、うんうん、おー、ピクニックシートかビトンかグッチです、ね、まあ絶対ありそうだよ、ありそうです、ね、出してるか分かんないけど皮ですよ絶対ね。シートなんですかね本当に。普通のはなさそうだね。虹色のビニールブルーシートとかあんまなさそうですよね、うん、じゃあ次いきますね。高橋きぬこさんからです。セレブ小学校の運動会あるあるを教えてください。白のバトンの取り合い。白。白のバトンの取り合い。取り合い。白の。どういうこと？白ってあの白、色の白。はい、白なんですよ。白のバトンの取り合い。やっぱそういう白はこうセレブのイメージだから。そうなの？わかんない。あ、本当に？わかんないけど。いや、ありがとうございます。なんかあるのかな？なんかあるんでしょうね。最後に高橋きぬこさんからです。セレブ小学校の運動会あるあるを教えてください。白金台がグラウンド。うん、白金台って何ですか。うん、白金ね、白金台あるよ、東京の。おー、セレブが住むとこ。あ、そうなんですか。そこがグラウンド。下の途中だからまだ。あ、そうなんだ。何がだよ、すごい、グラウンドですって。白金台のなんて言ったの。あ、がグラウンド。あー、そういうことね。です。あ、そういうことか。あーじゃねえんだ。すいません、すいません、ちょっとそっちにちょっと気が取られちゃいました。すいません、すいません。ラスト、ゆきさんからです。セレブ小学校の運動会あるあるを教えてください。アメクエ競争のアメがアメじゃなくてダイヤ、ルビー、エメラルドなどの宝石が使われる。うわ痛そう。そっち。あれだね。なんかガリっていきます。え、いやですね、歯がかけそうですよね。マジリアルにやること考えてる。すごいだろ、これこそ。え、すごい。いや、違う言わされてんじゃん。小学校からダイヤ、ルビー、エメラルドって。セレブだ、そうよ。確かに、すごい身につけてそうですね。以上でございます。なるほど、ありがとうございます。みんなおもろかったな。はい、すごいいっぱい気になった回答ありました。あー、もうこれですね。
じゃあ読んでください。あ、お題を。お題を。はい。セレブ小学校の運動会あるあるを教えてください。オープニングセレモニーの入場申告、各国の代表は自家用ヘリで登場。もちろんアナウンス付きの、そして歩く足元には赤絨毯が敷いております。赤丸さんのです。ああ、これね。はい、確かに豪華だった。自家用ヘリ、セレブって感じだったね。確かに。うん、今週の MVP は赤丸さんですね。はい、おめでとうございます。みんな面白かった。みんなすごかったです。本当にいっぱい頭を動かしてありがとうございました。来週は、来週はですね、次のお題を読ませていただきます。次回の大喜利のお題は、こんなドラえもん嫌だ、どんなドラえもん。おお、これはだいぶ幅広くいけそうな。本当に国民的アニメで。じゃあちょっと、はい、模範解答もらっていいですか。終わりました。お願いします。じゃあいきます。はい、こんなドラえもんは嫌だ、どんなドラえもん。のび太くんと喧嘩したらすぐ未来に帰って許してくれるまで戻ってくれない。うわ、なんかそんな話なかった。あったんですか。わかんないけど。でもなんかありそう。じゃダメなのか。ありそうじゃダメなんですか。ダメじゃないけど。なんかちょっと意地汚い、意地汚いです。なんかね。何を言ってんの。ドラえもんちょっとめんどくさい。こんな感じで考えてもらうってことね。はい、そんな感じでお願いします。番組では大喜利の回答を大募集しております。ひらがなでハッシュタグ大喜利みさきかメールにて募集しております。以上、みさきの大喜利のコーナーでした。ウルボッコラディオメッセージのコーナー、パッパッパッ。はい、メッセージのコーナーです。アランスミシーさんがいただきました。ありがとうございます。ずっとマスク生活が続いているので、最近は女の人のメイクもアイメイクに力を入れることが多いらしく、チャーマンズの皆さんもアイメイク用品のお話をしていたりしますが、どんなところに気を使ってたりしてるんでしょうか。欲しいアイメイクのコスメがあったらそれも教えてください。今週もラジオ楽しみにしています。楽しい放送お願いします。ありがとうございます。うん、アイメイクを、欲しいコスメがあったらって言うんですけど、うん、私はですね、アイメイクって何してんの。してます。あ、今は本当にしないんですけど、ライブとかになるとバチバチに、はい、もうキラキラにして、まつげバサッてして、唇トゥルンってして。アイメイクじゃねえじゃん。あ、そっか。そうだ。アイメイクは結構力を入れてる。力入れるんだやっぱり。はい、目力結構大事。どんなとこに気使ってんの。私はですね、本当にラメラメ、ラメがあればあるほどいい女なんですよ。光らせたいんだもん。光らせたいね、とにかく。もう粒も大きいものにして、うん、もう目の下、目の上、バッ。そんなんだったっけ。え、ライブの時ってそんなに光らせてダメ。あ、水かけの時はちょっと、落ちたらこう顔面がなるかなってちょっと薄くしてました。でも、それ以外の時はもう、はい、目はキラキラにしております。はい、そこに一応力入れてんだじゃん。力はそこです。そうです。とにかく光らせるっていう。とにかく光らせる。目がもう眩しいぐらい光らせる。なるほどね。なっております。欲しいのあったら。じゃ、私が欲しいものはですね、うん、あのデパコスのリップが欲しいんですよ。アイメイクのやつじゃねえみたいな。あ、本当だ。うち欲しいもの言ってる。アイメイクの欲しい、アイメイクのコスメがあったら教えてくださいやからね。本当だ、アナスミジーさん。なんつった。ドンタコスの何。デパコスの何。ドンタコスって言ってない。違います。デパコスのあのリップ。ガチ欲しいのありました。アナスミジーさん、お願いします。やめてください。ぜひ。はい、ちょっと羨ましくなっちゃって友達が。なるほど。いっぱい持って。アランさん、お願いします。お願いします。全然100均でもいいです。すいません。以上、メッセージのコーナーでした。ウルボッコラディオ。はい、エンディングです。ここでチャーマンズから告知をさせていただきます。チャーマンズは10月15日土曜日には福島県いわき市で行われる海辺で秋祭りに出演します。そして10月22日土曜日にアメリカンワールドでインストアライブを行います。ぜひご来場ください。よろしくお願いします。詳しくはチャーマンズと検索してチャーマンズ公式ツイッターをチェックしてください。番組では皆さんからのメッセージを募集しております。宛先は strategyinfo@str-co.jp までお送りください。
そろそろお別れのお時間となりました。お相手はチャーマンズの美咲と佐藤君高でした。また来週バイバイ。1%の可能性。